日本三大危険な祭り。ああもう、コロナのせいでどのイベントも中止なんだぜ。いつまでこんな思いをしなきゃいけないんだ。ほんと、いつまで続くのかしらこんな生活。コロナが早く収束してくれますように。毎日毎日同じことの繰り返し。コロナが落ち着いたら、今まで自粛してきた分弾けてやろうと思っているぜ。なんだかスリルを味わいたい気分になってきたな。なあ霊夢、面白いイベントとかないのか？あら、そんなイベント好きなマリサにおすすめしたい。ちょっと変わった日本の危険な三大祭りがあるんだけど、どうかしら？コロナが収束したらぜひ参加してみるといいわ。お、危険な三大祭りだと？興味深いな。今の私なら何でもできるんだぜ。スリリングなことでもどんと来いだぜ。ま、何でもいいから早く紹介してくれよ。おほほ、本当に何でもいいのかしら？命の危機を感じても私に文句言ってくるんじゃないわよ。お、おう、多分大丈夫だ。それじゃあゆっくりしていってね。まずは大阪の伝統的なお祭り、岸和田だんじり祭りを紹介するわね。大阪、いや日本を代表する大きなお祭りだよな。テレビで見たことあるが、確かに危なそうなお祭りなんだぜ。ちなみにだんじり祭りが行われる岸和田市はこのあたりね。岸和田だんじり祭りは、300年前の江戸時代中期から始まったわ。へえ、そんなに昔だったのか。そうよ、昔は米、麦、泡、豆、冷えなど穀物がたくさん収穫できるようにと、祈願するためのお祭りだったのよ。おお、そうだったのか？なんか意外だぜ。岸和田市北西部や岸和田城下その周辺で、毎年9月に行われるの。だんじり祭がある日は、平日でも岸和田市内の学校が休みになったり、仕事を休む人もいるのよ。学校や仕事を休んでまで参加するのか。みんなお祭りに熱意を込めているんだな。ちなみに、だんじり祭りは西日本の他の地域でも行われているけれど、規模は岸和田が最大なの。2016年の来場者数はなんと約39万人だったわ。たくさんの人がお祭りを見に来るんだなぁ。そうだ霊夢、だんじり祭りの見どころって何なんだ？やっぱあの大きなだんじりを担いで全力疾走するところか。それもあるけどやっぱり一番の見どころは、勢いよく曲がり角を直角に曲がるやり回しじゃないかしら。高さ 3.8 メートル、長さ4メートル、重さ約4トンのだんじりを、スピードを緩めることなく全力疾走で操るからね。お、恐ろしい、だんじりってそんなにも大きかったのか。確かにテレビで見ていて、だんじりの屋根に乗っている人が、落ちたりしないかな？ってヒヤヒヤするんだぜ。おほほ、まるでアクション映画を見ている気分よね。実際に見るとすごい迫力で、屋根に乗れば想像以上に高いのだそうよ。おお、想像しただけでブルブルしちゃうんだぜ。それに屋根って平面じゃないよな。足を滑らせたら一巻の終わりじゃないか。そうね、足場もとても悪いわ。一応、滑らないように藁などで編んだ敷物を敷いているけど、だんじりに使われている車輪は木でできているから、ゴム製の車輪よりもすごく揺れるのよ。木でできた車輪なのか？それはびっくりなんだぜ。びっくりでしょ？民家の軒先や電柱スレスレを、全力疾走でだんじりが進むからとっても危険よ。以前にも、だんじりがうまくカーブできず転倒して周りにいた数人が、かかとや肋骨を折る等の重傷を負う事故があったり、道路脇とだんじりの間に挟まって、死亡する事故もあったのよ。恐ろしいぜ。他にも家に激突して一部が崩壊したり、電柱に激突したり、家を壊してしまったのか。だんじりの屋根で踊ってる大工方が転落する事故もあったわ。そりゃ落ちることもあるよな。ジェットコースターよりも恐ろしくないか？そこまでして屋根に乗る理由は何なんだ？だんじりの屋根に乗るのは岸和田だんじの憧れだからよ。小さな時からだんじり祭りを見て育っているから、だんじりの屋根に乗ることは町一番の男とも言えるの。おお、そうだったのか。小さい頃からの憧れだったんだな。岸和田だんじは男らしいんだぜ。よく世間では危険すぎるからやめろ、なんて言われているけれど、それでもだんじり祭りを続ける理由は、300年も前から岸和田市で生まれ育った人たちによって受け継がれている。伝統的なお祭りだからじゃないかしら。岸和田市民に愛されているお祭りなんだな。ちなみにマリサ、だんじりの制作費用はいくらだと思う？わかんないんだぜ。でも装飾とか彫刻とかいろいろ凝ってるところあるよな。高級車と同じ値段か？それ以上か？まさか1億円とか？おほほ、当たり、正解は1億円以上よ。そんなにも高価だったのか。そうよ、だんじりは樹齢300年を超える欅の大木から作られるの。実は樹齢が数百年を超える、良質の欅の大木はとっても貴重で、だから材料費も高くて軽く数千万円はするのよ。材料費だけでそんなにもするのか。だからだんじりはとっても高価な芸術品で、50年から100年かけて町内で使用されるわ。そうだったんだな。だんじりがそんなに高価だったとは知らなかったな。
岸和田のだんじりは危険だけど奥が深くて面白かったんだぜ。そしてお次は、オーストラリアのメディアで、世界の危険な祭り第3位に選ばれた、秋田県のお祭り、6号の竹内を紹介するわね。そんな危険なお祭りが秋田県に存在するのか？秋田県って、ナマハゲがいたり何かと物騒な県だよな。もう、物騒とは失礼ね。このお祭りが開催されるのは、秋田県にある美郷町というところだわ。6号の鎌倉とも言われる、秋田県の冬の喧嘩祭りなのよ。美郷町は鎌倉発祥の地とも言われているわ。秋田の冬ってかなり寒いよな。喧嘩する気にもなれなさそうだが、どんなお祭りなんだ？竹内の名の通り、男性陣が竹でしばき合うお祭りよ。起源は1200年代の鎌倉時代で、豊作祈願の日祭りとして始まったと伝えられているわ。700年余りの歴史のあるお祭りなのよ。豊作祈願なのに竹でしばき合うのか？痛そうだな。私、やっぱ痛いのは無理かも。おほほ、お祭りは毎年2月11日から2月15日までの5日間にわたって行われるわ。豊作祈願や安全繁栄を祈る記念、凶作や不幸を除去する悪魔払い、そしてその年の吉凶を占う年占いの3つが一体となった行事なの。おお、盛りだくさんだぜ。で、やっぱりこの祭りの見どころは竹でしばき合うところか？そうよ、祭りの最終日に、諏訪神社前鎌倉畑で行われる、竹内がこのお祭りの最大の見どころなの。この時使用される青竹は、数千本に及んでいて、7から8メートルの長さの青竹を持って激しく殴り合うわ。そんな長い竹で殴り合って大丈夫なのか？大丈夫じゃないかもね。大丈夫じゃないんかい。一応ヘルメットをかぶって頭は守っているけど、竹が割れて顔にいつ刺さってもおかしくないほど危険なのよ。そしてかつては、死人が出たことがあるのだとか。わわわ、想像するだけで痛いんだぜ。町を南北に分けたチームで戦って、北軍が勝てば豊作、南軍が勝てば米の値が上がるというジンクスがあるのよ。激しい打ち合いを終えた男たちは、今年も豊作であるようにと念じながら、割れた竹でご神化を打ち合うの。その時、キノコが空に舞う姿はとっても幻想的で、まるで私のようだわ。いやいや、そこでナルシスと発言はいらないんだぜ。あ、そうそう、このお祭りは60から70年代には、参加者は400人を超えていたそうなんだけど、秋田県の深刻な人口減少で、ここ数年は200人程度まで半減したのよ。そうなのか。それはなんだか悲しい気もするぜ。だって700年も続くお祭りなんだろ？そうよ。700年も受け継がれていて、今なお本来の姿を保った貴重なお祭りなの。だからこそ、これからも受け継がれていってほしいと思うわ。秋田の伝統的なお祭りだもんな。受け継がれていってほしいんだぜ。さあ3つ目は、日本で一番危険と言われているお祭り、諏訪大社の御柱祭を紹介するわね。諏訪大社か、日本で一番古い神社だろ？そこでそんな危険なお祭りがあるんだな。あら、マリサのくせに諏訪大社が日本最古の神社だってことを知っているのね。諏訪大社は、古事記の中に登場する由緒正しい神社で、その起源は、1500から2000年ほど前と言われているのよ。そんなにも古い神社だったのか？あそこに行けば何かすごいパワーがもらえそうな気がするんだぜ。おほほ、諏訪大社はパワースポットとしても有名だからね。御柱祭は、諏訪大社最大のイベントで、1200年以上前からある歴史のあるお祭りで、2ヶ月かけて行われるわ。2ヶ月だと。長野県の諏訪地域で、7年に一度の干支、虎と猿の年に開催されるの。え？毎年開催されるわけじゃないのか。なんで7年に1回なんだ？虎と猿は動くことを意味しているの。作物が実る縁起のいい時期を表すことから、7年に一度開催されるようになったと言われているわ。ほうほう、そういうことか。何のために行われる祭りなんだ？御柱祭の起源についてはまだ明らかになっていないけれど、諏訪大社は古くから風の神、水の神、農耕狩猟の神として信仰を集めていて、それを祈願することが起源だと考えられているわ。ほうほう、いろんな神様がいるんだな。で、御柱祭はどんな風にヤバい祭りなんだ？実はこの御柱祭だけど、1968年以降ほぼ連続で、祭りが開催されるたびに死亡事故が起きているの。1980年には、8人もの人が亡くなったのだとか。うわぁ、それは想像以上にヤバヤバなんだぜ。一体どんなことをするんだ？このお祭りの見せ場はなんといっても、木落としよ。山から切り出した10トン以上の巨木を、諏訪大社まで最短距離で運ぶために、傾斜30度、距離80無もの急な坂から、巨木に人を乗せて滑り落とすの。巨木が坂から滑り落ちるところは実際に見るとすごい迫力で、木の下敷きになって死者が出たことがあるぐらいだわ。いや、いきなり突っ込ませてもらうが、そんなでかい木の上に人乗せて滑らす必要あるのか。そう思っちゃうわよね。
私もそう思うわ。そして事故が起きているのはこの木落としだけではないの。もう一つの見せ場、縦御柱の最中でも起きているわ。2010年には氏子3人が柱から落下したわ。この時、柱を支えるワイヤーが切れたため、乗っていた氏子がバランスを崩して2人が死亡したの。え、もしかして命綱をしていないのか？そう。なぜかこの3人だけが命綱をつけていなかったのよ。え、そりゃ危険すぎだぜ。命綱は義務付けするべきだよな。そして、2016年にも氏子の男性が、高さ約15メートルの大木の最上部から、転落死する事故があったわ。この男性は命綱はつけていたものの、本来だとありえない不安定な部分にかけられていたため、途中で外れてしまい転落したと言われているわ。恐ろしすぎるー。てかそんなに死者が出ているのに、神社側は何も対策していないのか。対策はしていたようだけど、本来であればありえない部分に命綱がかけられていたってことは、怠っていたところもあるんじゃないかしら？そして2016年には長野県警が諏訪大社に、生命を軽視し犠牲にするのは許されないとして、業務上過失致死容疑での告発状を提出しているわ。ああ、毎回死者が出ているんだから告発状が出てもおかしくないんだぜ。そして東京の弁護士も、御柱祭の中止仮処分を申し立てたわ。しかし、地裁、高裁、最高裁でも、特別抗告の事由に該当しないとして、棄却が決まったの。え、なんで棄却されたんだ？最高裁は棄却理由については明らかにしていないわ。だけど、地元の人や遺族の人と全く関係のない、東京の弁護士が起こした裁判だから、まともに聞いてくれなかったのではないかとも言われているわ。まあ、確かによその人がとやかく言う話ではないもんな。そういえば、次に御柱祭が開催されるのはいつだ？もしかして今年じゃないのか？今年は寅年だぜ。そう、次に開催されるのは2022年。だけどコロナの影響から氏子の安全を第一に考えて、木落としなどの見せ場は中止することになったわ。おお、ちゃんと安全に気を使っているんだぜ。木落としは中止になったけれど、縦御柱は予定通りの実施が見込まれているわ。今年は安全に気を使って、みんなが楽しめるお祭りになればいいわね。さあさあ、番外編で秋田のナマハゲセド祭りについて紹介しようかしら。ナマハゲ祭りか、確かに大人の私でも恐ろしいんだぜ。泣き怖いねがー、悪い怖いねがー。うわん、お母ちゃん助けてー。ごめんなさい、ごめんなさい。悪いことはしてません。おほほ、秋田県男鹿市の伝統行事である、ナマハゲセド祭りは、男鹿市北浦の、新山神社で行われる神事なのよ。おお、年明けに行われるんだな。観光客の人にもナマハゲの魅力を楽しんでもらおうと、昭和39年から始まり、毎年2月の第2金、土、日曜日に行われるわ。本来であればナマハゲは、大晦日の夜に姿を現し、やってくるのは男鹿市の地域の家だけだからね。なるほど、それで観光客の方にも、本物のナマハゲが見れるイベントをやっているのか。そういえば、ナマハゲって包丁持ってたりして恐ろしいよな。あの包丁は甘みを剥ぎ取る道具であると考えられているのよ。焚き火灯の火に長く当たった時に皮膚にできる、赤いまだらの模様のことを甘みというのだけれど、火にばかり当たって怠けている人や、子供を脅すためにあの包丁を持っているのよ。いや、恐ろしすぎだろ。ナマハゲが来た瞬間におまわりさん呼んでやるんだぜ。うっふ、あの包丁は偽物だから安心してね。偽物だったのか。じゃあ許してやるぜ。おほほ、まあ、ナマハゲセド祭りは見どころがたくさんあるのよ。神社の神楽殿では、ナマハゲが男鹿市の家々を巡る伝統行事を再現したり、伝統芸能ナマハゲ太鼓、ナマハゲ踊りが繰り広げられるわ。なんかめっちゃ怖いけど、ぜひ生で見てみたいぜ。ね、見てみたくなるでしょ？ぜひナマハゲに会いに男鹿市へ足を運んでみてちょうだい。そういえば、なぜ人々は祭りに情熱を燃やすんだろうな？日本のお祭りの本来の目的は、神様に感謝をすることなのよ。日本人は八百万の神がいると信じてきたからね。千と千尋の神隠しでもそんなことを言うばあばが言ってたぞ。そう、八百万とは無数という意味で、この世に存在するすべてのものには神様が宿っていると古くから日本人は信じてきたわ。川にも、山にも、様々なものには神様が宿っているんだよな。そうね、その神様に感謝をすることがお祭りの本来の目的なの。祭りの語源は、神様を祭るからなのよ。なるほど、感謝かー。そう、どんなお祭りにも日本人が神様や育った環境に、感謝の気持ちが込められているのよ。だからこそ、お祭りは代々守り継がれてきたのね。私も、いろんなことに感謝をして生きていきたいぜー。ところで霊夢、私におすすめのお祭りを紹介してくれたのはいいが、どれも私が参加できそうなものがないような気がするんだぜ。スリリングなことをやっているのは男性ばかりじゃないか。あら、ごめんごめん。ま、見ているだけでも楽しいじゃない。
そうだよな。見ているだけでも楽しい。それが日本の祭りなんだぜ。みんなが好きな日本の祭りは何かしら？ぜひコメント欄で教えてほしいな。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。